はい、渡辺橋です。今回はね、LMG 新武器青が解説の実況をやっていきたいと思います。はい、頑張るぞ。これもすでに YouTube のアップ済みなんだけど、つい最近追加されたこの SMG のこのトレイチャーに続き、これ青がもね追加されました。これもSMG のトレンチャー同様、シーズンパス所有者はね無条件ですぐ使えるようになるんだけどね。で、シーズンパス所有してない方はチャレンジを達成することによって解除されて使えるようになる武器になります。これね、青がこれ実弾フルオート、射程距離を最大限に伸ばす、連射速度を備えるということね。で、命中率が40、ちょっと低めになってるね。これ威力60で、射程距離が72、連射速度が80、機動性が50、低い。命中率で、これノーマル、レア、レジェンド、エピックとかになると変わってくるんだね。これね、命中率40低いんだけど、サーマルとかサイトとかとフォアグリップとかいろいろね、クイックドローとかとストックとかつけると変わってくるんで上がるんだね。これ威力60、ちょっと低いんだけど、 FMJ とかとフォローポイント組み合わせれば上がるんでね。で、射程距離が70に低い、ちょっとだけ低いんだけど、そんなにまで低くはないんで、ね、ライフルバレル組み合わせればいいね、これね。で、連射速度が80、結構高い連射速度が高い。ラピッドファイヤー組み合わせたらさらに上がるんでね。で、機動性50、50、これストックとかそういったのをつければ機動性は上がらない。あ、機動性上がるね、ストックでね、やっぱりね。55、フォアグリップで47で、クイックドローでフォアグリップで47になるんだね。で、クイックドローで40、命中率42、ライフルバレルで射程距離が82まで上がって、で、今ストックが機動性55で、拡張マガジンは変わらないんだね。 FMJ だと威力67まで上がって、レーザーサイトで命中率44で、ホローポイントで威力67っていうことね。これも使ってみたいな。これなんかエピックになるとね、アキンボね、DR になるんで、AW みたいな、AW になったの、XMG だったんだけど、あれはエピックだったと思うんだけど、あれはエピックってなかったのか、レジェンドまでかな、AW は。レジェンドで、XMG の、アキンボね、DR のやつがあったんだけどね。あ、XMG 最初から DR だな。この、アウガーね、エピックになると、AW の XMG みたいに、デュアルになるみたいでね。とっても面白そう。これ。かっこいいね。なんかガトリングガンみたいな感じで。これも別でやっていくんでね。恒例の、ボット相手に対戦してみたの、プレイ実況動画上げるんでね。ご期待ください。もちろん対人間でのチームデスマッチとかいろいろね、フリーフォールとかいろいろ青く上げていくんでね、できればフリーフォールで1ちょっと狙っていこうかなと思ってるんだけどね。ご期待ください。かっこいいね、ガトリングガンだよねこれね、ほとんどね。以上にしたいと思います。はい、今回はねAMG 新武器青が解説の実況をやっていきました。あとよろしければチャンネル登録の方もぜひともよろしくお願いします。はい、ご視聴ありがとうございました。バイバーイ。